いただきます。まずはこちらの豚で作った豚丼食べたいと思います。あっさりしてて美味しいです。次はわかめとナスの味噌汁です。こちらも美味しいです。で、オクラをちょっと茹でておいたんで豆腐に添えてみました。醤油垂らします。うわ、ちょっとかけすぎた。で、僕はからしが好きなんでからしつけます。抜群ですね。今日はこんな感じで豚丼定食を作ってみました。それではまた見てください。さようなら。